うまそう。すごいことになった。おーおーおお。こんにちは、ケンシです。山本です。今回なんですけれども、はい、またお肉をいろんな種類を買ってきたんで、はい、炉端焼きをして、はい、肉祭り第2回やっていきたいと思います。よろしくお願いします。で今回なんですけども、はい、なんとこちらのショックスさんからイヤホンをご提供いただいたんで、オープンフィット、オープンフィットですね。オープンフィットというこのイヤホンをつけてキャンプをしてほしいということなので、いいですね、音楽大好きなんで僕たち、ね、僕たちも忖度なしにいろんなことを言っていきたいと思いますので、はい、それではよろしくお願いします。お願いします。行こう。ではオープンフィットつけていきます。つけていく、つけていく。こういう系なんでね。耳に、耳に音楽流してもいいですか。うん、シャローさんでも流しようかな。なるほど。あ、全然今のちっちゃいこっちにみんなも聞こえるよ。うん、すごい。うわー、テンション上がる。じゃあノリノリで設営頑張っていきましょうか。行きましょう。レッツゴー。よいしょ。はいよ。よいしょ。これはいらないか。よいしょ。何ですかこれは。宇宙船ですよ。宇宙船。重たいよ。腰行くぞ。せーの、よいしょ。あー、ワープ開いていこう。よいしょ、よいしょ、よいしょ。いや、涼しいけどなんか蒸してない。若干湿度は高いね。あ、めっちゃだよ。よいしょ。雨降んないもんね。雨は今日は降りません。OK。まあでもアウトドアなんで何があるかわかりませんが、うん、ね、帰るか。いやー、最高だね。音楽聴きながら設営するなんてないもんね。ねよいしょ。さすがに怒られちまうもんね。ねえ、もうこれだったらね、完璧ですよ。うん、あ、いいじゃん、いいじゃん。かぁ、いっぺんやるか。やだな、仕事つれ、仕事つれ。飲みますか。いや、じゃあめちゃくちゃ蒸してんね。ねえ、熱いんで、こちら、ちっちゃい、ちっちゃいな、ちっちゃいな。ちょっと開いて、よいしょ。いいね。札幌、札幌一人6つあるから。ほな、よいしょ。よし、お疲れ様です。お疲れ様です。あぶねえ。危なかった。帰ってきた。ちゃんと今シャロー流れてるから、ね。いいねこれ、うん。めっちゃいい。これ普通に。うん、今ちょうどさっき電話してて、うん、めちゃくちゃいいってなった。ね、なかなかイヤホンしながらキャンプすることはないけどね。うん、ね。いいね。ね。しかもめっちゃ軽いから。そうだね、そんな全然気になんない。妻が結構、うん、毎週ジムをすごい行ってるから、うん、なんかこの前見せたら欲しいって言ってたから、うん、うん、あ、運動にはこれいいね。ね、なんかあの入れて走ったりもするわけじゃん、うん、まあ、ジムの中だけどさ、うんうん、全部覆っちゃうのは、うん、なんかあれだもんね、うん、結構蒸れるんだよね。どうなんだろうこれ。使っ運動しないと分かんないけど。今何が流れてるの。今、うん、今チェーンスノーカーこんななってるじゃん。そうそう。すいません。え、でも全然音漏れとかもないないんじゃない。聞こえる。聞こえない。キスされるのと思って。怖い怖い。へえ、ね、いや暑いからな。なんかこんなにオープンしてるから電車とか乗るときどうかなと思ったけど、うんうん、そんなに音漏れが全く聞こえない。そうだね、一人とかで、うん、全然ソロキャンプしながらだといいかもね、うん、おい今回は、はい、こちらのプロパン焚き火台を
使っていく。行く。行くわ。初。買ってからね、半年かそこら経って。すげえ石が入ってる。これは溶岩の石みたいで、うん、こいつでこのプロパンガスを入れて、うん、これが温まって、はいはいはい、そのね、ただ炎が出るだけじゃなくて、あ、遠石になるの。遠石になるらしい。やっていきましょう。はい。おおおおおおお、すげえ、うわー、やばいやばいやばい、すげえ、やばいやばいやばい、急げ急げ、おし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 、やばい、うわー、あったけー、ね、あったかいね、普通にあったかいわ。よーし、じゃあ肉祭りやっていきましょう。一品目は何ですか、山田さん。一品目はなんと、おしゃれに行くぜ。おいおいおい、シャインマスカット最近安いからね。今年は豊作みたいだね。シャインマスカット生ハム巻いていっちゃいましょう。イエーイ。うまいんですか。うまいんですよ、これは。うまいよ、YouTuberだよ。YouTuberだよ。生ハムメロンならず。生ハムメロンならぬ。こちらね、うん、僕らの友達のソムリエの友達が前に作ってくれたんですよ、うんうん、ね、ゆうださん、ゆうださん、いつもありがとうございます。でしょ、うまそう。もうちょっと失礼します。おいおいおい、どう、うん、赤包丁で切っていく。あ、わ、切りづれえなこれ。切りづれえなこれ。叩き切るやつだもんね。ね、3つが一気にいっちゃう。こういうことです。うわー、おこういうことでございます。捕まんない、これ捕まんない、捕まんない、うん、うまそう。生ハムをちぎって、うんうん、適当な大きさにちぎりまして、オリーブオイル。おしゃれじゃん。おお、めっちゃかけた最初の方。マスクペッパー。おお、うまそう。お米にかけていく。ありがとうございます。ういっす、いただきましょう。いただきます。いただきます。いただきます。バリうまハマってんな。あ、チカラさん、うん、うまいね。うん、久々に食べたね、うん、甘みと塩味のバランスがいいんだよね、うん。またブラックペッパーがね、どれも、まあ、生ハムとブラックペッパーは合いそうだけど、うん、こいつの甘みが引き立つのかな、塩味でね。なんだ、スイカに塩かける感じ。あー、確かに、うんうん、こう、ね、生ハムメロンもね、うまいもんね。うんうん、うん、これ一回ちょっとワインにつけます。ないよそんなの。はいはい、意外にあるんです。自分の好きな音楽を聴きながら、うん、会話も楽しんで、ねえ、最高だね。ね、いただきます。おりゃ、うわー、シャインマスカットカラーですね。いいね、これは絶対合うよ。嘘でしょ。これご縁の白だよこれ。え、くそ。行きましょう。うまそう。乾杯。乾杯。うん。ああ、辛口ですね。辛口ですね。うまいね。この酸味はこれと合うぞ。ね、これも肉フェスの1点目だもんね。うん。うん。さすがに、さすがに、あ、うまっ。合う合う合う。てか、あったけえなこれ。あったかいね。ちょっと汗ばんでるもんね。ちょっと弱めとこうか。次なんかあるんですか。こっから肉を仕込んでいく。仕込んでいくのは、はい、チューリップと、チューリップ、あとは軟骨。軟骨、軟骨です。軟骨です。こいつにぶっこんでいく。やげん軟骨だね。え、しかもすごい身がついてるこれ、うんうん、チューリップ入っちゃう。うわお、
おりおりおりわ焼肉のタレ焼肉のタレきしゃピリ辛にしていきます。ピリ辛こっちじゃん、こっちじゃん。じゃあみりん、みりんも入れるんだ。甘みを、甘みをにんにくいっぱい入れていきましょう。あー何メーター何メーター今日は5メーターきたー経験超え、いきましたー。判定してください。こいつを揉んでいくわ。嘘でしょ嘘でしょ。あう、はい、おいでは、はい、こちらにアルミホイルを敷いていく。アルミホイル、はい、こちらです。うわー何ですかこれは。黒毛牛ロスすき焼き風すき焼きですね。すき焼き、すき焼き肉。じゃあ、うわあ、そうみ、そうみ、そうみを、いや、違う、違う、あぶってくる、守ったんですね。そうです。サッティングボード。いっぱいよなった。いっぱいか先生。これを、これを巻いて、巻いて。うわーうわうわ、そのどうぞ。行っちゃってください。お上がりよ、お上がりよ。じゃあいただきます。すごい。え？え？うわ。これはなんだ、これはなんだ、これはなんだ。おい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 、マジか。よし、よし。あ、うま、うま。これはうまいでしょ。うん、うんうん、うんうん、いいっすかいいっすか。ウニのね、うん、香りがすごい。あ、そう。うん。イクラの甘みとさ、はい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 。この牛の牛脂の脂かな。うん。ここに。うわ。ちょっとあれ。すごいすごい。からのからのからの。うわ。じゃじゃじゃ。こんなに。それはまずいって。うわ生で食う。いただきます。うん。うまい。うまい。うん。うん。早い、見つけるのが早い。ドラゴンレーダーついてるでしょ。うにくうまいよな。うにくら、うにくらですね。これはこんな贅沢なかなかできないですよ。いやうまいね。ガンガンいきましょう、ガンガンいきましょう、うん、じゃもう一回食べて次の量いきましょう。いきましょう。よしよし。すんごいかけだった。案件だった。やべー、気をつけて気をつけて。よしよし、乾杯。口の中で全部溶けてく。うん。
ったら、うん、おいまーん、だよし、次行きましょう。行きましょう。これ上回っていくんですか。まだまだ上回っていきましょう。それではセゴンダ賑わいでいこう。こちらです。スカッ、よいしょ、超いいね、プチいいですね。3日間つけ込んだからね、あれから。あれからだったよ、だいぶ。あれから今流れてる？スマップ。今の介護これじゃん。介護聞いてます。ではでは、よいしょ。うわー、いい色になったね。ねえ、ピリ辛でいきます今日は。うん、うわ、世界一うまいからな、辛いと。チューリップまた食いやすくていいんだよね。ね、今の時も骨だけ食う。俺も見越して。あ、飯かないよ。あ、飯かない。からのからの軟骨もいく。軟骨もいっていこう。いいよな。まあ、やげん軟骨うまいんだよな。うわ、めちゃくちゃニンニクの香りする。さすが5メーター。今日は5メーター入れたから。入れすぎなのよ。だいぶ涼しくなったね。ねえ、ちょうど焚き火がいいぐらいになってきてる。うん、うん、キャンプシーズンですね、こっからが。うん、ね、なんかキャンプ、うん、ね、ブーム終わったのにさ、うんうん、昨日の公安キャンプ場90組だったよ。めちゃくちゃ人いたよね。ねえ、で6時に寝たもんね。寝たね。すんげえ飲んで。ねえ、あの朝霧こう通ってきた時、ふもとっぱらも見えたけど、ね、まあパンパンだった。ねえ、パンパンだったね。キャンプ何なんだろうね。キャンプブーム。何なんですか。何なんですか。もう何なんですか、あなたは。もう何なんですか。何なんだよ。何なんですか。いやいや。くあ。キャンプ。うわ、吸ってますね。あ、キャンプブームは終わらねえ。誰だよ、誰だよ、誰だよ。YouTuber だよでしょ。誰だよ、誰だよ、 YouTuber だよ。めちゃくちゃなんかご機嫌な音楽になってきたこっちから。うまそう。介護なってんじゃん。こいつ。あ、おだそうです。いただきます。わあ。おだそうです。いただきます。いただきます。あ、うん。わあ。うまいね。うん。ピリ辛ニンニク。効いてますね。ニンニクすごいですね。うん。うまっ。あ、うまっ。いや、開けたんで、こしょう。うわー、いい香り。仕掛けくー。うわー、うまそう。オーケー。いや、いただきましょう。うまそう。見して見して見して。はい、どうぞ。うわ、すげえ。すごいことになった。よっしゃ。いただきまーす。いただきまーす。うまそう。イエス。うん、うめえ、うめえ。めっちゃ味しみてんね。うん、これはワインもいいぞ。しみたね、だいぶ。うん、さすが3日。うん、この同じ空間で同じ会話をしてる、同じ会話っていうかさ、会話をしてるのに違う音楽聴いてるのだと、うん、面白い。今歌だが流れて最高じゃん。ね、オートマティック流れてるけど、めちゃくちゃなんかベース音しっかりあるね。そうだね。うん、ちっちゃくしても、ちっちゃくすればもちろん会話もできるしさ、うん、大きくすると普通のイヤホンだね。そうだね、うん、それでも外の音聞こえるし。うん、ね、
今度から俺キャンプでずっとこれしてるからみんなでいるのにそうでもう、でもそういうそういう時代が来るかも多様性多様性最後にメインディッシュ厚切りロース素敵いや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 うわっいやおー、もう見えちゃってる、見えちゃってる見えちゃってるよ見えちゃってます先生ここになんとわさび入れていく乗っけていく乗っけていく多めにいっちゃってくださいおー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 やースンとするんじゃないにゃーこれがね、なんと砂糖を入れるんですあ、中和していく砂糖うわー、下お尻な、お尻痛くなんないなんないんですよ、これがこちらをちょっとダダン黒いやつ黒いやつえ、吸った吸ったこいつではいはいはいうわくわわさびを塗りたくっていく塗りたくっていく包丁しなくていいんですね包丁は忘れてました包丁しなくてもいいんですよこれうわ今のとこね、うん、美味しくなさそうだけどね裏面もいきますいいよよしうわ本当昨日のキャンプで食べようとしたんだよ ね頑張れ頑張れ頑張れいやいけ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 よっしゃいけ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 あぶねー全部使い切りましたここに砂糖をかけていくよいしょうわいいねこれよこれかこれよ軽く包丁していく大丈夫ちょっと包丁しておきます何包丁しまーす包丁します包丁しもちょっと筋切っておきましょうか、はい、ちょっと筋を切っておきますいいよよいしょよいしょよいしょその包丁何なんですかこれですかこれはバカ包丁ですバカ包丁ですよしあ音がいいねネチョネチョしてるねえうわこれがいきなりステーキかよっしゃー焼いていくー焼いていくーよっしゃかーうわやらけーやらけーこれやうん鼻歌っちゃ当たってますえ鼻歌歌っちゃってました鼻歌歌っちゃってますいやこれで楽しいね音楽ね流しながら会話もちゃんとできるからさ、うん、確かにね普通にいいね、ねこれはなんか革命が起きたかもしれないうまそう香りいいよ、うんなんか飲むあ、いいよ、白ワイン白ワインでいいうんここにしてみるそうそうそうおー、うまいおー、すごい、すごい絵面だねうわ最高ですね最高だねひっくり返します。うわあ、うまそう。切れ目がいいね。ねこれちょっと指挟んでみて。ここに？うん。指？指。熱いよ。ここでシェラでここでソース作っちゃうっていう手はどうでしょう。バリウマ。バリウマ。どうだろう。いけるよね、きっと。いけるね。うん。スタミナソース作っていきましょうスタミナソースこれ以上スタミナつけていくつけていく今何入れたのか醤油酒みりんみりん大体等割り
と割ぐらいで1対1対1からの、おースタン、はい、いやー7行きました今。7行きました。今日17年かもう。7行きました。7。2、お砂糖も。ああいいね、甘み。こいつをここで。うわあ、デュエットさせていく。火にかけていく。あとすごいな、この定食じゃん。定食じゃん。定食の絵だよ。なんか新しいの飲む？行きましょうか。何飲む？キビール？日本行くか。じゃがーん。じゃがーん。エオジー。よっしゃい。ぶら下げていく。よいしょ。キュピッ。キュピッ。はめていく。北条早雲公の。うん。我らが。我らの生まれ育った伊豆の国市二代目の。お酒でございます。江川太郎左衛門のが作ったんですかね。わかんないっす。わかんないっす。とりあえず飲んでいきましょう。いただきます。ほい、よいしょ。ちちちちち、初めて飲むね。ね、江川酒。あ、じゃあ、よいよいよいよ、ありがとうございます。あ、いいですか。おいっす。おいっす。あ、すげえいい香りした。うーん、よいしょー。あー、えい。あ、くせえ。僕らが好きなやつ。好きなやつ。ではでは、今日もまだまだ楽しんでいきましょう。キョイキョブリー。おー、酒ですね。うまみ強いね。うん、何これ。あ、でも思ったほど、うん、甘うまだ。すごい甘いね、うん、米の甘みかな。なんだろうこれ、純米酒だ。いいね。昨日もそうだったけど、本当にすごい、うん、黄色いんだろうな。黄色い、わかんねえっすね。はい、わかんねえっす。よくわかんねえや。引っ返そう、引っ返そう。よいしょ。そうしな。ルサンバレー。ずっとあの柔らかい EDM 流れてる。介護聞いてます、また。ルサンバディ聞いてる。最高だよね。ルサンバレー。よいしょ。あー、うめえ。うめえ。楽しかった。いやいや、まだ終わってねえから。終わってねえから。いいんじゃなーの。うー、切っていくー。もう、どうだろうどうだろう。これいきますよ、ずっと。うわうわうわ、ショッキングピンク。うわ、うまそう。うまそうだね。うん。うー、嘘でしょ。これですよ。楽しかった。楽しかった。まだ終わってないね。すごい火の入りしたね。ね。うっす。うん、違う曲やのに聴いてんの。おい、じゃあ勘弁してくださいよ。はい、はい。わさびの風味がほんのりしか変わらないんだよね。そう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 。しかも塩も胡椒もしてないから。確かにこれでこんなにうまみは出ちゃう。なんなんだろうね。なんなんすか。なんなんだよ。なんなんでやったら本当に怖いわ。うーわ、しょ、うわ、スタ
みんなつくぞこれ。2人引き止めます。これにつけてみて、食ってみてください。じゃあ先にお願いしますよ。いいんですか、私から。これいただきます。だいぶ、そんなに、うわー、イエス。なんか効いてる。どう？味？味？音楽？うん、音楽。音楽最高。味も最高。味も最高。これちょっとやってみてくださいよ。いただきます。たっぷりつけるもん。たっぷりつけてください。イエス。最高。これ最高だな。楽しかった。楽しかったな。本当です。今回紹介させていただいた、うん、ショックスさんのオープンフィット、うん、キャンプでイヤホンをしながら使ってほしいなんていう無茶ぶりをもらってね。確かに死ねえよとか思ったけど、ね、いいね。いや、いいよ。これ割と革命を俺起きてるもん。ずっとつけてるんでしょ。ずっとつけてそれはそれでね。まあね、うん、全然いいよ、ね、もし気になった方は、うん、概要欄からチェックしてみてください。はい、最後までご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございます。